こんにちは、パワミです。本日はタタイタのリレーションシップについて解説します。本日の流れです。はじめにタタイタのリレーションシップとは何かを簡単に説明します。次にタタイタリレーションシップの方法をパワー BI 画面で説明します。今回はリレーションシップの応用編です。そもそもリレーションシップとは何かが知りたい人は以前の動画を参考にしてください。このチャンネルでは、パワー BI、パワーアップス、パワーオートメイト等、パワープラットフォームの使い方を紹介していきます。もしよかったらチャンネル登録もお願いします。はじめに、タタイタリレーションシップとは何かを解説します。下の2つのテーブルを見てください。テーブル1は都道府県別の売上一覧で、都道府県販売方式売上の列があります。テーブル2は地域別の人口で、都道府県、市区町村、人口の列があります。この時、2つのテーブルを都道府県でリレーションシップしたいと思います。どちらのテーブルも都道府県列には東京のデータが2つ含まれていて、重複するデータを持つ列となります。両方のテーブルで重複するデータを持つ列でリレーションシップすることをタタイタリレーションシップと言います。パワー BI ではこのタタイタリレーションシップを実現する方法は2つあります。1つ目の方法はタタイタカーディナリティのリレーションシップを使って直接都道府県列でタタイタの紐付けをする方法です。前回の動画で基本的に1対他のリレーションシップしかできないと説明していました。以前まではこのタタイタカーディナリティのリレーションシップが推奨されていなかったためです。しかし、最近マイクロソフトドキュメントにアップされた内容には、このタタイタカーディナリティのリレーションシップを使う方法も推奨されていました。パワー BI での実際の操作方法は後で説明します。2つ目の方法は、中間テーブルで都道府県一覧を作成し、2つのテーブルと一対他のリレーションシップをすることです。今回の場合、都道府県一覧の中間テーブルを作成します。中間テーブルの都道府県列は1位の値を持つ列になります。そのため、テーブル3とテーブル1、テーブル3とテーブル2の間で一対他のリレーションシップをすることができます。この方法は、たたいたリレーションシップの時に一般的に捉える方法です。それでは、今説明したたたいたリレーションシップの2つの方法について、パワー BI の画面での操作方法を解説していきます。2つの方法で何が違うのかも合わせて説明します。今回も簡単なサンプルデータを用意しました。サンプルデータは地域別人口と売上一覧の2つのシートを用意しました。地域別人口には都道府県、区市町村、人口の列があります。売上一覧には都道府県、販売方式、売上の列があります。まずは Power BI デスクトップで Excel データを取り込みましょう。地域別人口、売上一覧、2つのシートをクリックしてデータの変換をクリックします。Power Query Editor が開きました。中間テーブルを作成します。中間テーブルは都道府県の列のみを持ちます。売上一覧と地域別一覧の都道府県列を結合して重複行を削除した中間テーブルを作成してみます。売上一覧のテーブルを選択してホームタブからクエリの追加、クエリを新規クエリとして追加をクリックします。2つのテーブルを選択し、最初のテーブルに売上一覧、2つ目のテーブルに地域別人口を選択して OK をクリックします。2つのテーブルが結合しました。都道府県列以外は不要なので削除します。都道府県列はホームタブの行の削除から重複の削除を選択します。これで中間テーブルができました。
このようにパワークエリエディターの中で中間テーブルを作成しておけば、2つのテーブルに新たな都道府県のデータが追加されたとき、中間テーブルの都道府県データも自動的に追加されます。テーブル名を分かりやすく変えておきます。パワークエリエディターでの操作が終わったので、ホームタブから閉じて適用をクリックします。早速、叩いたリレーションシップをします。モデルタブを開くと、すでに中間テーブルを使ったリレーションシップができていました。都道府県一覧と売上一覧、都道府県一覧と地域別人口が一対多でリレーションシップされています。これでグラフを作成してみます。レポートタブに戻りましょう。テーブルを作成して、都道府県一覧の都道府県、売上一覧の売上、地域別一覧の人口を入れてみます。ついでに1人当たりの売上をクイックメジャーで出してみます。クイックメジャーではパワークエリエディターのように1行ずつ計算するのではなく、都道府県ごとカテゴリーごとの集計ができるのでとても便利です。クイックメジャーについてもまた別の動画でまとめたいと思います。中間テーブルを使った方法では、中間テーブルである都道府県一覧の都道府県列をデータに入れているので、すべての都道府県が表示されています。この時、売上、人口のデータがないところは空白で表示されています。売上割る人口、1人当たりの売上のデータも、どちらかのデータが空白の場合は計算できていないため、売上、人口、両方のデータが揃っていない都道府県は空白で表示されています。では次に、叩いたカーディナリティのリレーションシップをしてみます。モデルタブに戻りましょう。一旦、今あるリレーションシップを削除してしまいます。そして売上一覧の都道府県列を地域別人口の都道府県にドラッグアンドドロップします。リレーションシップの作成でカーディナリティは叩いた、クロスフィルターの方向は双方向を選択して OK をクリックします。このクロスフィルターの双方向というのは、売上地域別人口それぞれでデータを絞ったとき、お互いにフィルターを適用するという意味です。これもまた別の動画で説明したいと思います。叩いたリレーションシップが作成されました。レポートタブに戻り、テーブルでデータを見てみます。都道府県列は、売上一覧か地域別一覧どちらかの列を入れる必要があります。今回は売上一覧の都道府県列を入れてみます。その他は同じように売上人口、売上割る人口、1人当たりの売上を入れてみます。今回都道府県には千葉県が表示されませんでした。千葉県のデータは売上一覧の都道府県にはなく、地域別人口の都道府県にしかないためです。地域別人口の都道府県を代わりに入れてみると、今度は千葉県が表示され、神奈川県が表示されなくなりました。売上一覧の都道府県を入れた場合、神奈川県は人口のデータがないため空白で表示され、売上割る人口も神奈川県のみ空白で表示されます。先ほどの中間テーブルを作成したテーブルと比べてみましょう。データとしてはどちらも正しいデータになりますが、リレーションシップした列に
どちらかのテーブルにしかないデータがあった場合、グラフのデータに入れた方の列の値のみ表示されます。例えば今回の場合は、基本的には売上のレポートを見たいと思うので、売上一覧にある都道府県のみ表示されれば良いと思います。そのため、叩いたカーディナルのリレーションシップで問題ないと思います。一方で、両方のテーブルの都道府県列、すべてのデータを表示したいという場合は、中間テーブルを作成して、中間テーブルの列をグラフで使う必要があります。中間テーブルをよく使うパターンとしては、日付列のマスターテーブルを作る場合があります。売上がない日があったとしても、日付軸に日付を表示したい場合などです。両方のテーブルの値が必要か、片方だけで良いか、状況によって異なると思いますので、使い分けてもらえればと思います。本日は Power BI で叩いたリレーションシップをする方法を紹介しました。叩いたリレーションシップが必要となる場面は多くあります。今回紹介した叩いたカーディナリティのリレーションシップを使う方法と中間テーブルを作成する方法は目的に応じて使い分けてください。次回はパワーアップスについて説明します。パワーアップスには興味がないという人もいるかと思いますが、パワーアップス、パワー BI、パワーオートメイトを組み合わせればさらに業務効率化に役立てられる可能性があります。例えば、パワーアップスからシェアポイントリストにデータを登録し、パワーオートメイトで Teams やメールに通知し、パワー BI で自動でレポートを作成して毎日更新する等も実現できます。そのため、パワーアップスについてもぜひ見てもらえればと思います。本日はありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録もお願いします。